とにかく12人兄弟だったから。だから親がやっぱし兄貴たちが20歳も過ぎるようになったら土地が欲しくて1個分ずつなんだかくれるっていうもんだから、そういうあれがあったもんだから、だからかまど持たすのに行くって兄弟のうちの父親の兄弟っちのみんないい暮らしの人ばっかしだったからみんな反対したんです。それでももう子供に土地を打たせたいっていうつもりで行ったんですよね。朝日が一番奥にあって、こっちに藁開拓団っていうのがあったの。そしてここが高須開拓団で、ここに青森開拓団と津軽開拓団と、本州の中でもそれだけがあった。川はね、やっぱしそうですね、藁と朝日開拓団、うちらは3つか4つ越さなきゃならんかった。交流があるんですよ、藁の開拓。そうです。交流がある。氷になったらスケートできるの、遊べるの。冬は遊べたんです。今週の街は今でも映画も見に行ったり何も聞いてやっぱし、たまに遊ばしてもらおうと友達と行くのが一番楽しかったですね。終戦ということになって。そうです。畑に来たらやっぱし今日は随分大砲の音するから演習だ、激しいねって言ってたら馬で駆けつけてきてくれた人ってすぐ橋落ちるから行きな帰りなさいって帰って行きなさいってことで同じこと台車に乗ってその時には5つから下5人もいるから私姉と私の弟と妹が1年生になってたから、もう小さいのばっかで父親は残されちゃったから、みんなもうね発疹チビスって言って戦争の国にどうしても出る病気なんですよね。戦争に負けた国に出る病気なんだって言うから、それでみんな全滅しちゃう。それに食べ物が悪いでしょ。とにかくね、本当におかゆならおかゆに塩を入れただけで食べてるだけだから、3歳から下ぐらいの子はほとんどみんないなくなる。うちの弟と、残ったぐらいでね。